さあそういうわけでね、さくらちゃんがうんこしそうで、さくらちゃんそっちでしないで、ごめんごめん、そこでしないで、こっち家の中だからこっちでして、こっちでして、こっちでして、こっちで、そうそうよし決まった。よし、あーやっぱ下痢治ってねえや、ダメだこれ。